んにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今回は冬季タコスチ釣り場、群馬県の上野村へ向かっています。このエリアは川をせき止めしてシーズンに合わせいろいろな魚を放流しています。タコスチ、ヤマメ、イワナなどがいる渓流です。ここではフライ、ルアー、天から釣りができ、10月から2月までがこのタコスチ釣りができます。最上流の園庭は別としてさほど勾配がなく、川の流れは全般的に穏やかな感じです。長靴で釣行は十分できるのですが、ウェーダーがあると最上流、最下流へ行けます。ルールが複雑なので、10月から2月までのタコスチ釣り期間だけの説明をします。すべての区間、キャッチ&リリースです。ラバーネットを推奨。1、魚を殺さない。2、魚の持ち込み持ち出し禁止。3、引っ掛け釣り、餌釣り禁止。4、針を飲まれたら無理に外そうとしないでラインを切り逃がす。5、バーブレスフック、針の返しを潰したルアーを使うこと。6、シングルフックを使用。基本、竿1本に対して針が1つ、ただしミノーは除く。7、撮影の際、魚を陸揚げしないこと。魚を触るときは十分手を冷やし速やかに逃がす。魚のエラに指を入れない。8、釣り券を購入してからの釣行を。帰りの際、魚の持ち帰り防止のためリュックや魚が入れられるものは確認されますので、スタッフさんに声をかけられたら協力してあげてくださいね。10月から2月までが冬季タコスチの期間です。タコスチのみの釣りになります。3月から5月までは人数制限をした釣り、金額も違いますので注意。6月から9月まではすべての魚種が釣りができますが、金額が違いますので注意です。釣行時間、開始時刻はすべて9時。終了時刻が月ごとに違いがあり、10月は17時まで、11月は16時30分、12月から2月は16時までです。駐車場は3カ所のみです。現在地のふれあい館、そして河川へ向かい2カ所です。それ以外の駐車はしないように。記載されていない補足のルールがあります。釣り竿は1人1本までの持ち込みで、タコスチ期間で釣れたイワナ、ヤマメの動画アップは行わないようお願いされました。期間対象外の魚種、ヤマメ、イワナが釣れた場合は速やかにリリースしてください。
ピンク色のファンタジー。Good size. Metcha good size.